たまにはこの子も火吹かないとさ、なんかさ、ちょっと拗ねてんだよねと言いたいところなんではございますが、まあ、君さ、前回パートっていうか前回のやつでいっぱい使ってもらったから、もうそこはねいいじゃん。でここでジャックがどっか徘徊してないのかな。とりあえずこれが邪魔なので、いない？なんかジャックがね、イーサーとか言いながらなんかね、うろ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 たらうろたらしてるからさ、まあそんなことよりも先に加工場だっけな。だから本当にここ4人で暮らしてたのかな。4人で暮らしてたとしたら、スーパーマンの集まりだよね。4人でこんな加工したりさ、ね、こんな広い部屋を掃除したりさ、なかなかできんと思うんだよね。で、落ちてくる、これ、これ、この2周目久々にやった時、こいつに、ほんとビビり散らかされたからね。で、薬液、強を。で、ガンパウダー。もうここで競争弾作っといちゃいましょう。で、OK。で、どこだったっけ？足、違うな。ここと、ここだね。違ったみたい。あれ？ちょっと待って。ここじゃなくて、こっちか。あ、いたいたいた。さあ。うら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 。さあ、お前には散々苦しめられてきたが、どうだどうだどうだ。はっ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 は。なすすべなし。っていうくらいじゃないとさ、こういう爽快感がないとさ、バイオをさ、ああやって時間制限の中クリアした甲斐がないっちゅうもんですわ。何拾った今。何拾ったか分かんない。はい、楽屋切ってなんか出てくるから、とりあえず、刻みに、刻みに、刻みにしよう。これは強いんだよな、なんかね。ちょっと待って。おー、後ろから来てんのか。あれ？君どっから来た？ビジュアル系バント2。こいつは腕すらもない。わあ、もう鍵がパンパンになってきてるね。どうしようかに。で、これ行ったら、正面から、インチキおじさんと、よー。あ、ちょっと。なぜこうなった？なぜこうなった？インチキー。あ、痛い。まだ生きてんのか。ほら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 。この音が聞こえてるうちはまだ君たちを切り刻まなくてはならんのです。わあ、恥ずかしい。え、これはわかる。これどうなってんの。え、これどうなってんの。立ち尽くしたままエドワード・ニューゲートみたいな。ガチャコン、薬液を。おお、ほうほう。じゃあほい、OKで、開けて、あれ？あ、そかそかそか。誰がタダで通すか。そりゃそうですよな。で、いけ、ちょっと、重くない？で、ここの中にも何かが入ってる。ショットガンか。どうしようかな、かまなぁ。まあいいや。負けのレリフトって言って。俺が父親のはずだった。さあ、いろんなところに鍵がさ、いるから、すごい滑稽だよね。なんか拾えるアイテムをああやって、なんか。ねえ、Google マップみたいについてたらめっちゃおもろい。やつを見つけ出して、存分に思い知らせてやる。そのためには、お前の力、誰？警官ちゃんかな。前も話したけど、警官の体がどんどん黒く侵食されていくんだよね。向こうに歩いていく姿まで見えるんだね。すごいね、透視グラスって、そう考えたら。さて、ちなみにこれってそのいけんのかい。しかも拾えんのかい。なんかすごいズルズルした気分。まあズル、まあ、うんうん。あ、ちょっと分かんない。ねえ、あの保安官か。この保安官はなんかあの人判定があるのか切り刻めないんだよね。あ、ちょっと待って、これここで拾いすぎると2つスペースが空いていればなんとかなりそうだね。そう、前回じゃねえや。これで。ああ、なるほどね。これさ、その特殊な武器が手に入るじゃないですか。これで倒せんのかな。
まあひたすらちょっと切り刻み続けてたらなんとかいけそうな気もしなくもなくもないんだけど、じゃあまあこれでとりあえず挑んでみましょうか。じゃあ取りましょう赤道。今思い出したけどこれ赤道ってことはさ、後ろでなんかね、お前たち私の生徒にとか言ってそうだよ。あれ、アンテナさんなアクアタイムスだったっけ？つらい、つらい。お前が俺を倒せると？うん、まあ倒す気はない。あの刻む気はあるけど。はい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 。なるほどね。じゃあボス戦ではこいつのあれは少ないんだ。おお、ちょっと待って。おお、ちょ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 。なんかめっちゃ切れてる切れてる。ああ、切れてる切れてるって言って喜ぶのはこいつが、あの、福田心だって違うな、寺田心か。この時は、これあれだよ、これで刻んでいって。おい、正気かよ。ああ、やっぱりこれでもいけるんだね。これでもいけるから、チェーンソー使わなくても良さそうだ。チェーンソー持てない。あれ、あ、終わった。え、なあ、頼むから、もう二度と起き上がるな。え、あ、この時は強いんだ。お顔拝借よー。ポン。ここではお口パクパクしないのね。はい、すっきりしたと思います。あ、そっか、しまった。あの別の意味で出れなくなってしまいそう。とりあえずこれ使っといて、アイテムは他、あ、ここあれなんだ。まあ、そっか、チェーンソーを使うっていうのが前提だから。あ、ちょっとどうしよう。出れないぞ出れないぞ、これどうしよう。うんと、サソリの鍵を捨てる。いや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 、あーはー、じゃあガンパウダーを捨てましょう。オッケー。じゃあチェ、あれ、これもしかして捨てなくてよかった。丸ノコでいけるですよね。あれ、あ、違う違う、捨ててなかったのかよ。あ、そういうことか。画面が固まってて、あの、てっきり捨てたもんだと思ったわ。ブイーン。お覚悟。キュイーン。これだったら丸のこともいけると思って。あ、だからあれか、丸のこだったら歯が入らないのか。残念でした。で、後ろ振り返ったら、今から面白いものを見せてやろうって自分の首切っていくみたいな。あんなこと手に入れたらなんか、ね、とんでもない無茶できそうだよね。アマゾンの奥地に入っていってさ、毒蛇とかに噛まれながらもなんか見たこともないですよ。なんだ、ちょっと引っかかった。いなくなってる。カビだからあれか、カビキラーで映るんですってなっちゃった。で、ここまあ普通に戻っていって、なんかフライ返ししてるみたいな気持ちいいな。あ、ここなんかアイテム取ります。あ、そうそうそう、忘れた。キーピック、キーピック。じゃあ最後に、まあアイテムも取ったんだけど、あそこ、あ、ちょなんかね、これなんかバイオ7の仕様なのか俺のパソコンの性能がクソなのかわかんないけど固まるんだよね、どっかのタイミングとかでね。まあ、でもこれがあるおかげでなんか気持ちいいね。でもやっぱ複数体に囲まれると厳しいっていう現実はあるな。うん、それはまあでも仕方ないよね。うん、お約束って感じがするからね。じゃあ、これでカチャコンと開けといて、もうちょっとだけ。おー、おばあちゃんいたんだ。そういえば自分がベラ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 喋る声でうるさくてさ、もう歌ってたの聞こえなかった。確かここで Go Sell and Low とか言ってたよね。自分が歌ってんだよ。じゃあここで取り切れなかった2階のサソリの鍵でもやっていって、ちょっと待って、めっちゃ背中が痛くなってきた。なんでこのタイミング。ここにはもうあのバーはいないんだよな。じゃあキーピック開けとこうか。あの一回一回戻ってくるのめんどくさいんだよね。わあ、でもなんかここまで進めてったらさ、最後までやりたいっていう気持ちも出てくるんだよね。今まで苦しめられてきた虫ちゃんと、あ、でもやっぱ虫になるとあの至近距離で切り刻もうと思うと結構いじめられるのかな。なんかブチョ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 やってさ、でなんか体中ジンマシンが出てきちゃうみたいな、そんな感じになりそうな気もするけど。壊れたショット、これはこれで手に入れとく。え、あ、ここにも、
あ、こんなとこにバーナーの燃料なんかあったんだ。へえ。次から客呼んでる？うん、本館から出すな。よく行き。よいしょ。え、ここは何も入ってないね。どっかから入れ歯があるんだけど。あ、これか。ミセス・ベイカー。あー、まだ犯されることがない時だったな。ここ何の部屋だ？祖母の資質。祖母の資質ってことは何？あいつの部屋？おばあちゃんの部屋？わざわざ用意してあげたの。でもなんか別の用途で最初使われてた感じがするけどね。だっておばあちゃんが来る前にこの家あったわけでしょ。さ、じゃあトレーラーハウスまで行って終わりにしましょうか。いや、楽しかったね。切り刻む。なんか3パートもやればなんか気持ち的に十分な気がしてきた。はーい。やっぱ音楽がすごい物々しいっていう感じです。あ、ちょっと。ドン。オーケー。あ、そっか。よし。じゃあね、最後までね、ご視聴いただきましてね、どうもありがとうございました。なんか一人で勝手に騒いとね、なんか恥ずかしい。ところをお見せしてしまったんですけれども、あの皆さん楽しんでいただけたでしょうか。なんかもしね、もし次やるってなったらこのくらいのね、あのものを用意してね、次進んでいきたいというふうに思いますんで、これやっとこうかね。まあ、皆さんの前でやるかどうかわかんないけど、これちょっとどう頑張ってもアルバートこの中に入れられるんでしょう、ね。そう、なんかね、マグナム取るのってやっぱりなんかね、あんま意味ないらしいね。あのっていうのも。取れる弾もあの限られてるし、やっぱ終盤じゃなくて手に入りにくいっていうところもあるからね。はい、ということでね、本日もね、最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。ぜひね、あの次回、あ、そうそう、忘れた、言うの忘れた。あの次回からは、あのなんだっけ、バイオビレッジをの村散策ツアーっていうのをやっていこうというふうに思います。あの、これまでになんかいろいろとね、あの、苦しめられてきたやつをボコボコに仕上げながらも、ちょっとあの、村のね、だからさ、そういう意味で精神刺激薬みたいなさ、やつとかもゆっくりあればよかったんだけど、そういうの、あの、アイテムが全部取れるとかね、そういうのが特にあるわけではないんで、まあ、どこまでちょっとね、のんびりしながら進めていくかっていうのはわからないんだけど、まあ、あの、ダウンロードコンテンツ発売前ということでね、あの、いろいろと楽しんでやっていくというふうに思いますんで、ぜひご視聴いただけたら嬉しいです。ということでね、本日も動画最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。また次回パートでお会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。チャンネル登録もしてねー。